こんばんは、春風旅行者の佐藤でございます。今回はボスニアですね。正式にはボスニア・ヘルツェゴビナっていう名前の国なんです。ここまでが国名ですね。そのボスニア・ヘルツェゴビナのですね、今回ブラガイという街をご紹介してみたいと思います。それでは参ります。この ボスニア・ヘルツェゴビナですね、ちょっともう略してボスニアって言いますけれども、ボスニアですね、このちょっと白く抜いてるところですね、ここがボスニア・ヘルツェゴビナですね。昔の大きな旧ユーゴスラビアがですね、いろんな国に分割して、そして、ここはボスニア・ヘルツェゴビナになってですね、過去1990年代にはですね、悲しい民族紛争がもう起きたわけなんですけれども、その首都がサラエボですね。ちょっと前の方なら、ちょっと前って言いますか、40過ぎ、50過ぎですかね、私は今58ですけれども、それぐらいの方ならですね、オリンピックやったな、サラエボオリンピック、初めての共産圏のオリンピックだったかな、みたいなイメージをお持ちの方もいらっしゃるかもしれませんけれども、そこからですね、ちょっと行ったところにこのモスタル、これ非常に有名な街、あれブラガイ書いてないじゃんと思われるんですけども、実はですね、このブラガイという街はモスタルから車で20分ぐらい行ったところなので、位置的にはモスタルともうほとんど変わらない、よっぽど地図を大きくしないとわからないの でブラガイって書いても多分皆さんもお分かりにならないと思うので、今回モスタルというふうに書きました。でですね、モスタルは皆さんご存知だと思うんですね。これ有名な、お写真ですけれども、真ん中にあるのがスタリモストですね、古い橋という意味ですけれども、この川の上にですね、こう橋が一旦壊れちゃったんですけどね、それをまたこう修復して、今世界遺産に登録されています。この川を挟んでですね、イスラム側とキリスト教側に、住民の方々が分かれていてですね、今もあんまり仲は良くないんですけれども、表面上は別に喧嘩することはないんですけど、いわゆる根に持っているという感じなんです。ただ観光客の方が行かれる分には何の問題もないです。治安もどちらかというともういい方の街ですね。というのは夜もですね、ずっと観光客のことが方が出歩いているので、治安そんな悪くないんですよ。で、どちら側もですね、それぞれの宗教に基づいた伝統的な料理とか、特にイスラム教側の方はですね、このいわゆるトルココーヒーに近いようなコーヒーとかですね、そんなものもありますので、またお土産物屋さんとかもですね、いろんなものがあるので、非常にこう楽しい街なんですね。ここから車で20分行ったところが、ブラガイ。そのブラガイというのがですね、よく行くところがこういうところなんですね。ブラガイ自体の街っていうのもあるんですね。これはですね、大きな岩山があって、この下のところにですね、こう川が流れている。でその川のですね、両側にこう今レストランとかですね、カフェとかがいろいろこう川べりにできているんですけれども、注目していただきたいのはですね、ここにですね、ちょっと背の高い建物があるんですけど、これ一体何かということで、ちょっとこう寄ってみますとね、こういう建物なんですね。これ何かというとですね、テッケっていうふうに言うんですけど、テッケって何かっていうとですね、イスラム教の宗教施設なんですね。で、宗教の話なので、あんまり細かいこと言って間違えるとですね、イスラム教の人たちに失礼なので、イスラム教の信者さんが集まって勉強されたり礼拝をされたりするようなところが、テッケ。本当はもうちょっと詳しくあるんですけども、あんまり詳しく言って間違えるといけないので、で、修道院なの、イスラム教の修道院なのって聞かれることもたまにあるんですけれども、イスラム教の修道院って神学校っていうふうに言うらしいんですが、修道院のような役割も持っているらしいんです。つまりその教義を勉強されたりとかですね、お祈りをされたりということがあるので、ただ修道院のような、キリスト教でいう修道院のような施設ではないということなんですね。詳しいことを知りになりたい方は、どこかイスラム教 のモスクの方にでもお尋ねになってみた方がよろしいかと思うんですけども、そういう鉄拳があるところなんですけど、ですね、それよりも皆さんが興味を持っていらっしゃるのはこれですよね。そうなんですよ、これね、洞窟があるんですよ。ここの洞窟があるので、ちょっとしたその観光地として、少しずつ有名になってきているんですね。で、この近くにレストランがあって、先ほどの川っぺりのですね、この辺りですね、こういろんなこうテーブルが出ていて、レストランとかカフェみたいなのが両岸にあるわけなんですけど、この辺りからですね、ボートが出るんです。ボートって言ってもですね、8人乗りとか10人乗りぐらいの手漕ぎの小さなボートなんですけども、それでですね、この洞窟の中に入れるんですね。多分先祖さんみたいな人がこうギコギコ漕ぐんですけれども、でここに入る。でこういうですね、水辺の洞窟っていうとですね、皆さんイタリアのカプリ島のですね、青の洞窟とか、そういうのを想像される方も多いと思うんですけども、これですね、
青の洞窟の場合、天井が開いてないと、天井から光が入ってこないと青にならないんですけど、天井開いてないので入ると真っ暗なんですよね。これは洞窟の中からですね、川の方をこう見ているところなんですけども、実際入るとですね、こんな風に真っ暗です。ライトはもちろんありますけれども、ただその太陽の角度とかによってですね、太陽光線が入ってくると、こんな風なあの水の美しい青と、そしてですね、こう何千年も続いているこの岩山の岩肌ですね、そういったものをご覧になれる。これがですね、普通のライトではあのここ青くならないんですよ。太陽光線でないと、その光の波長がですね、ちょっと水にぶつかって、それで空とか海とかが青く見えるわけなんですけども、そんな風な状況なので、太陽光線の角度がいい時であれば、こんな風な綺麗なブルーの水がですね、これもちろん川の水ですけどね、ご覧いただけるということなんですね。で、このブラガイというところなんですけれども、本当にモンスタルから近いんですが、ヨーロッパの方々はですね、大体このボスニア・ヘルツェゴビナに行かれる時に、例えばそのモンスタルに2泊とか3泊とか、少なくとも1泊ぐらいはされるんですよ。ですから、そこまで行く時間、ブラガイまで行く時間っていうのがあるんですけども、日本のお客様の場合にはですね、どうせボスニア行くんだったらクロアチアも行きたい、セルビアも行きたいっていうのがあるので、このサラエボから日帰りとかですね、モスタルにですよ、モスタルに日帰り、もしくは、ここですね、あのクロアチアの有名なボスニアじゃない、ドブロブニクなんですけど、ドブロブニクから日帰り、もしくはですね、ドブロブニクからモスタルを通って夜サラエボへってみたいな感じですね、あまりそこに宿泊するっていうお客様があんまり多くないんですよ。ですから、どうしてもブラガイまで行く時間がなくなってしまうんですね。ですから、もしモスタルで一泊されるとか、そんな感じのご旅行をされる場合はですね、半日でいいと思うんで、そのブラガイまで足を伸ばされてみるとですね、とっても、川辺の涼しい、もちろん夏ですけどね、夏涼しい雰囲気が楽しめると思います。で、これ先ほどの、ブラガイなんですけれども、ちょっとよく見ていただくとですね、ここ滝になって滝といっても数十センチですけども、滝になっていて、このここにですね、先ほどの洞窟があるわけですね。で、ちょっとこの写真だと見えないかもしれないんですけども、実はここにゴムボート浮いてるんですよね。こういう中でボートなんかで入っていくわけなんですけれども、あんまりですね、こう悪乗りしすぎてですね、ここから滝がドンと落ちるとですね、皆さん大怪我してしまうので、それは多分ないと思いますけれども、あんまり悪乗りしてですね、あっち行けあっち行けみたいなことは言わないようにしていただければ、楽しいブラガイの思い出ができるんじゃないかと思います。今回はですね、ボスニア・ヘルツェゴビナのモスタルのすぐ近くにあるんだけれども、なかなか行く機会がない、そんなですね、川辺の、夕涼み的な街ですね、ブラガイをご紹介いたしました。それではチャンネル登録お願いいたします。ありがとうございました。